お疲れ様です。今日はですね、限界突破最強デッキということで、こちらのロケコホグね、やっていきます。まあ、限界突破4枚出ましたけども、まあ、俺の中で一番強いのはね、なんかやっぱロケコかなと思います。なんか安定感とか、まあ可愛さとか、なんかそういったとこ含めてロケコが一番いいね。まあ、ロイもね、めっちゃ強い、めっちゃいるんですよ。本当にロイ多すぎやろっていうぐらいいるし、まあ、スケとかババもなんか刺さるとね、いやマジ強えやん限界突破ってなるんですけど、まあ安定感、はい、全体的にね見るとロケコかなというところで、まあ、大人気ホグで、ね、今これもすっごい多いです。はい、これとロイばっかです。ということで、やっていきます。で、俺はね、インフェにしてます。はい。なんか、ボムタワーがいるんですけど、結構。てか、メインがボムなんですけど、インフェにすると、もう限界突破ロイをボコボコにできますし、まあ、あとはね、ラバもちょっといるんですよ。そう、まあ、ババを使いたいのかな。限界突破ババを使いたいのか、まあ、あとは、ラバ矢の雨とか、ラバファイボで、ロケコ対策にもなるんですよね。っていうので、ちょっとラバが増えたイメージが、ありますんで、まあ、そこに対してですね、限界突破組に対して環境に対して全てにインフェがちょっと刺さるなと言ったところで、インフェ型でやっていこう。で、この9000の道もねちょっとできたので、まあ、ランキングの方もだし、この9000側のトラゲもねちょっとずつやっていけたらなと思います。レベル15ローキコー絶対強いやん。あ、まあ、金起動、お、さあ、これは金ギドされなかったのでラッキー。スケバレ、おー、ちょっとこれ分かんないんで、インフェ置いて楽して金ギドします。さあ、枯渇、いや、バレバレや、やべえ、打っちゃった。まあ、ですが、ロケコだけ私15でさえ、なんか15レベルにするのがね結構難易度高いということなんで、あーはん、やなめね、全然まだ14ばっかなんですけど、おー、だいぶ美味しい。バレバレ枯渇ですね、懐かしきね。この辺も全部14なんですね。はい、多分限界突破カードだけ、左上のキングの旅路のレベルに揃えられるって感じかな。なので、まあ、その4枚は使いどっか。この9000モードではね、もう9000とか出たのかな、さすがに。さすがにまだいないか、早すぎるか、もう9000は。よいしょ、はい、クレクレ削りながら、これもウッドで全部剥げそうですよね。最強ロケコ来ました。次、あー、それなんかお上手、どうしよう、マイキーで、お、上手いや、マイキー強っ、こいつも一生強いんだよ。はい、で、そう、さっきも軽く話しましたけど、やっぱ限界突破のロイジャイが強いんですけど、なんか攻撃をするとこれ残るんですよね。はい、攻撃をすると何、あのノックバックだったり近くのユニットにダメージがあるんで、攻撃をさせなきゃいいんですよ。で、まあ、されても近くにいなきゃいいんで、そういった意味では施設にはねまだまだ弱いです。はい、いや、なんかパチパチしながら気づいたら勝ってますね。あ、まだ神相性っていうのもありますけども、さあ、ロケコはやらめに弱いんですけど、限界突破したらいいんですよ、そんなの。そんなの限界突破したらいいんですよ。はい、施設ないです。あ、お前、あんま行くなよ。うっ、延命強制。いやん、強すぎ。もう一回延命してもよかったかな。さあ、ゴブリンバレー飛んできても、これアイスピだけでね、完封できるんですよね。完封っていうの、あ、でも俺のタイミングが下手っぴなんでできなかったです。はい、いやー、この花火見てるだけでなんか気持ちいいな。目の保養、あー、クエクヤではね飛んじゃうみたいですね。まあ、まあ、さすがにね。はい、オーケー、グッドゲームと言ったところで、まあ、ロケコ、ロケコです、絶対ロケコです。あとインフェです。本当にロイジャイの防衛苦手です。限界突破止まらんやねえかと。いう人はね、もうインフェ使ってください。焦げます。あのロイジャイ。余裕で溶かせます。はい。だからそういった意味でも、今ね、
何あのインフェの枯渇とかインフェのディガポイとかちょっとね地味にインフェが増えてる。あだから手札がちょっと今の審議ありがとうつってんな芝生。あー元気度気持ちよくなってんな。さあまた枯渇ですか。あーすごいなんかだいぶ特殊なもう枯渇と呼んでいいのかわからないね。ホグねだいぶ気持ちよくなってんなお前。こっからね俺がありがとう連呼するまでの物語を築き上げようじゃない。あーちょっといいミニペ痛い連打。おーなんか同じだなさっきとだいぶ。何これ最近はこういうデッキなんですか流行りが。ロケコお前はちょっとアホなのかな。仕方ないね可愛いが魅力だもんね。さあということでインフェが置かれる。おあれなんかラッキーめっちゃ入る。あのボンバーロケコでねしばきたいね。さあ次のロケコが最強なんでこれちょっと完封したい。なんでやねん。でも一応ファイボのサイクルなんですよねこれ今相手が。それ悲しいっすよね。やべスケブのサイクルですよね。ですよね。いやもったいな。待ってもったいない。もったいないしこれ6個使うか。ファイボでいかれちゃう仕方ないですけどちょっと延命したいけどね。あーまあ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 これで一応1ヤードなんでね。さあまあクエイクで削りながら一回お返しして。大きいよな絶対。あの謎のありがとうがねこっから回数減っていくぞ。ユニットだったらロケコでしばきたい。まあそれ以外だったら適当に回してクエイクでも削りたいけど一回ねホグ来そう。ロケコさすがに。いやーこのロケコ一発許してくれるのでかすぎのロケコ。はいこれですよもうこれが強い。今進化してたらねもうダメージ倍ぐらいあった。さあまあウッドガールこれもどうやったら負けるんですか俺がこっから。ありがとうはありがとう言ってよ。ありがとう待ってんだけど。さあクエク打ってあー竹取れんかった。地味に延命してなんか右サイドもちょっと怖くなってきたみたいなとこある。これはね最強です。まあミニペイじゃなかったらいいな。あ一発からのもう一発。はい強すぎインフェいやもう全部止まるっすね。ありがとうから今回よろしくに変わったっすね。よろしく。さあ422まあ施設あれば止まるんでね。最後は気持ちよく進化6号の拡散でみたいな思ったんですけど多分あのインフェの位置もこれ限界突破してたらワンチャン入るみたいなのはないかな。これ逆最後来てもルート強制できるっす。逆最後来なかったっす。来なかったっす。もう呪文で終わりかな。 OK さあよろしくね。かわいいね。ありがとう。どっか行ったわ。さあ行くぞ。7779めっちゃ高く感じちゃうねスケバレー。いやなんかもうみんな同じようなデッキだねさっきから。せっかくならねロイとか引きたいんですけど限界突破組ね。メガナイトコカツの香りがだいぶしてます。メガナイトドッサン。さあこれねロー傾向で生きていきたいよね。まあ諦めてインフェでもいいか。いや強いよ。ザップは来たら
あーキング起動したかった。これやばい、コストない、何もしないでほしい。まあこれだけは起動できますか。まあ MK って書いてんな、確かに。さてこっちの道のりはみんな限界突破使わない組か。俺しか使ってねえや限界突破。強いんだけどね。よいしょ、メガナイト復活ね。いやー痛いよね。やりこうっ。さあ透過交換、これさもうホグいってロケホー見えるけど無理 しないでいこうか。なるほどね、なるほどね。これでもロケコ戻ってくると思うんですよ。戻ってこないか、やばいかも、やめて。いや、え、なんかなんでどういうこと。いや、ちょ、だってめっちゃ入るやん普通のロケコが。普通にただただ入ってるやん。あ、これもうね、無理やりでも行ってメガナイトを使わせてロケコ鬼延命。デッキミサイル持ったロケホーね、延命したい。うわ延命したい。オッケーオッケー、これこれこれ、もう最強、もう最強、絶対に触れさせないこいつには。何があってもロケホー延命するんだの豚、何があってもロケホー延命するんだの。あ、延命できなかった、やばいよねそれ。はい無理です、ちょっと延命命になりすぎて。あやばい、まあまあさすがに。いやなんかもっとね生き残らせてあげたいんですけどね、あんだけなんか強いとね。まあこれはもう削って、あとは一生ロケコ出しとけばメガナイト復活これ突破できないっすよね。キノコ事故んなきゃ、俺がロケコか。アイスピー吸われたら負けです。うっ、さあ来たよ、ミサイルどっこいしょ。いやー囲んできそう。うっ、いやいかつすぎるこれ、これやばいよね。攻めてあげよう。さあホグライダーが刺さる、ザップ使う。いやもうロケコゲーです。可愛いディガーが飛んできた。さあウッドで落ちないのか。おいロケコ限界突破来いよ。全然来ないやないかい、2つバックやん。限界突破は狩るためにね、いい風にしてんのよこっちとら。いや、ダーレブ14やないかい。お、餌ですかね。いってらっしゃい。これだけで、まあ300ほどね。進化するとこれがね、700とか入るんですよね。意味わかんないし。意味わかんないんですよ。それがまたいい。いやー、で、このロケコね。一生生きさせてあげるんですよね。女の子は守っていかないと。うっ、やめろ。からのこれボム回んないんで、ホグゴブリン、まあホグロケコでもいいか。ホグロケコ、まあロケコからのホグでいいか。ボム回んないっすよね。あーぽいね。一発、今回、あースキラ、めちゃめちゃスキラな匂いがする。で、だからポイ雪のこんなスキラ使ってる人いたっすね。ちなみに限界突破なし。こっちのモード意外と平和なんだな。なんかレベル15がもっとアホみたいにいるわけでもなく、ただただ可愛い幸せな。さあ拡散入れるよ、そっからでも。いや惜しいね。
火力化け物だね。いやーマジ延命したい。いやそれはやばいよ、やばいよそれ。パチパチパチ、いやーやばい、マジですよ。なんか見た目もいいよね、綺麗。延命したい。いや偉すぎる。いやもう一生生きとるやお前。さあこれが500からの200ほどパチパチね。いやーやりすぎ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 、それはさすがに本当にやばいぞお前。訴えられる。いやーもうあれだって何もできてないですもんね。スケラ打たれてもゴブリンあるし、ロケコ強いし、レベル15だからみたいなとこもあるかもしれないけども、さあ一生なんかロケコ出してるだけみたいな。いやマジやばくないですか。ロケット欲しい、ゴブリン最強です。はい、ということで、まあ、これが今の環境一番強いんですよ俺的。まあ、ボムでもいいとは思うんですけどね。マジラバラバロイとかもう全てに勝ちやすくなるからイーグでいいやん。パリピコおめえ。さあ9000行こう、9000みんなでね。さあフェニックスロケコ相手15、なんかタワースキンいかちいな。あーそれ嫌だ。あでも一応これ金ギロできる、これこの位置。うっ、いやーでかいけど、まあロイかな。絶対ゴブリンでよかった。いやでもこれ HP 削れてるから金ギドできないといいな。おいマイティ何だけ取ってんのよ。さあモンクロイっすね。まあでもこういうのもボムだったらさちょっときついやみたいな。ロイオブでした、ボムが良かったっていうね。なんでやねん。さあ相手ロケコあるかもっすね。ああやっぱそうっすよ。おっ、おっ残るね。いいんじゃない、これ施設空いてなかったもんね、トリトンだったもんね。ちょっと幸せ一発、もう一発たまたま行かない。さあこれ相手施設ないんで結構戦いやすいかもしれないですね。端前ロケコがね輝くよこれ。まあ、文句で跳ね返されると自分で1500ぐらい2回で受けちゃうんでね、そこだけちょっと注意していかないと、そこだけ注意しないと危ないんですけど。さあいやーちょっと痛いね。うわー今の打ってくれたらね幸せでしたよね。さあこれはもう固まってくれたカウンターチャンス。さあロックレベル15くる、あいつどうしようかな。やばい、いえちょ待って、やばすぎそれ。2回は聞いてない、本気で2回はやばいよね。右許容、いやーでも結構いいダメージ入ったっすね。いやーいいよ。まあ、トリトン警戒だけなんかしていきたいよ。よいしょ、いやいいよこれ一発入るねそれ。いや早くマイティとかせ、帰ってくんだ。オッケーオッケー、いいよキノコいる、キノコいる、これにゴブリン。い
や、それさっき残ったよな。え、残らんの？うわい、さあ、僕が施設ないんでね、通りやすかったっすね。ちょっと文句怖い。怖いけど、ロケオ強すぎ。なんかもう、HP あとちょっとミリでの、いや、それ撃つみたいなんかね、強すぎてやばいよね。まだ慣れてないからなのかもしんないけど、どんぐらいお前は HP あんのみたいな。気合の数発やばいんですよね。さあ、ロイジャイですね。あー、これ気持ちいいよ。限界突破ロイで気持ちよくなってる人をインフェでしばく。すぐ始まえろい。最近ね、開幕初手ケツロイとかがいるんですよね。初手ラバー初手ゴレの感覚で初手ケツロイ。いや、もうそれすぐ限界突破ロイ出したいだけやん。すごい怖いんですよね、だから嫌すぎて。それがさ、回してね、今限界突破ロイに必死だこいつ。お、ジミューズアイスピ、限界突破ロイ出したいんだよね。来るか、インフェ見たぞ、来るか。でね、最近もみんなファイボなんで、これ幸せっす。てかこれさ、え、ピピン強くね。あ、めっちゃ強い。これロケコが、え、いやー、もうちょっといい角度で。これウッドがないよね。あったらやばいんです。いやー、あ、うっ、うわー、耐えた、でけえ。てかレベル15タワー HP 多すぎー。さあさあさあ、あ、来た。これはね、焼くだけです。これだけでいいんですよ、レベル。あ、ちょっと待って、ライトニングが話聞いてね。 LSP を、いやー、よかったー。最近みんなファイボなんですよ。でさっき言ったのに、言った、多分言ったんですけど、ライトニングとか来られちゃうと困るじゃない。一発、まさかのライトニング。ライトだとなんか話変わるんだよね、だいぶ。まあ、2周目マッチョの準備してんな、あれ。これ守れるか。いやー、インフェお前最高やないか。やっぱもう僕だからめちゃくちゃやけど、あ、待って、ロケコ一発、一発で一発ハンターに、いや、ハンターがもらかった。ちょっと邪魔。お、これ一発入るね。さあ、このダメージが化け物を700削ります。えっくね今ので700削れんの、クラロは簡単すぎだろ。いや、もうきついんじゃない、これ。ロケコフィーバー、ロケコフィーバー、ロケコフィーバー。さあ、ローケコもう一発。いやー、マイティも強いね。ローケコハンターに打ってほしいな、それ。いいよ。いやー、もうこれちょっと怖いよ。でも大丈夫、うちにはマイティもいる。いや、 HP が化け物なんですけどね、結局ね。マイティとあれに弱いですからね、インフェにね、ロイはね。はい、限界突破をね、しばける、限界突破ですロケ5月よ。いや、7870、いや、この調子でいくと思う。てか、まあ多分いけるんですけど、最多との更新できますよね。俺多分最多8000何もか忘れたんですけど最近なさすぎて。まあ、でも最多との9000に行けるってことですよね。まあ、みんな行けちゃうから何とも言えないんですけど、最多更新だ、楽しみだ。あー、それやだな。あー、それやだね。
あいやマイティ強い。ヤノアメプリプリ、ヤノアメプリプリ、コウモリ、ヤノアメプリプリ、ゴブジャイかな、なんかやりこみいるし、ゴブジャイ PP 枯渇ヤファイボ的な。いやだからロケコがね、ヤノアメだったら活躍できないんですけども、限界突破すれば関係ない。はいはい、今行くとプリプリですね。端前ロケコまで見えるけどな、危ないかな。まあ危ない橋を渡るのも大事。さあ強いぞ。うっ、天才ヤナメ来てる。これはあいつだけで終わるか。マイティ潜って迎えに行くプランもあったんですけど、ちょっと攻めすぎてるんでね、一回落ち着いた方がいいかもね。ボックちゃん、あ俺です俺です、はい俺です、これが攻めすぎてるんで落ち着いた方がいいよね。さあ次最強ロケコです。これ相手がヤナメザップだったらめっちゃ幸せなんですけどね。これギャングのサイクルです。はい、やべ調子乗った。お、これもしかしヤナメファイボの匂いがします。ヤナメファイボだったらインフェ最強だし、ヤナメザップだったらこいつ最強。なんかこの今キラキラしてるのがいいよね。まず呪文チェックしますか。お、火花。いやーこっち来んのえぐい。あ、ファイボ飛んできたんすかね今。全然見てなかった。さあヤナメで行かれる、行かれてくれ、さよなら。いやーそっち行くんかい、なんでやねん。さあインフェ置いとけば一旦はなんとかなると思うんですけど、いやーこのコウモリお上手ですよね、竹取りのね。いやーラメ使った、これもうそんなコースを使って、あーおめでとうございます。ロケコ今日、いやーマジロケコいいなぁ。マジいいなぁ。みんなも絶対使ってください。限界突破ロケコが最強です。